ノートブックということで薄暗いですけどございます。ちょっとあのカメラの位置がどうしても低くなってしまってるんでね、すごいあの猫背の状態で喋ってるんですが、このままねあのご報告を喋りたいと思います。というのがですね、なんと、普段毎週水曜日と木曜日にやってます高円寺漫才部なんですが、私が土曜日ですねちょっとあのバイトの方が固定が一つ入ることになって、土曜日ライブができなくなったということでして、ちょっとですね金曜日深夜22時から23時のこのちょっとした時間にですね寄席をやることにしました。場所は駅前劇場の筑豊亭という高円寺の、ね、南口から0分の場所にあるんですけども、ちょっとね、普段ですね水曜日木曜日やってた高円寺漫才部を金曜日もやることにしました。というのは、まあ、一つでもねまず場数は増やした方がいいなと、自分の中で思ったことと、まあ、とにかくね、まあ、深夜だからこそ、できるネタとかね挑戦してみたいネタっていうのもちょっと何本かですね作って、深夜の高円寺漫才部だけしかもしかしたら見れないものとかもねこれからどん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 やっていこうと、思っておりますので、皆さん何卒よろしくお願いいたします。はい、ということで、料金は1000円で、やっておりまして、当日券もちろんウェルカムでございますので皆さんご来場お待ちしております。はい。